ホイスー、イモナレフです。今回はヒロアカウルトラランブルのオープンベータテスト動画だよ。このゲームは今年の秋にリリースが決定した3人チームで戦う基本無料バトロワゲーム。助け合おう。主要キャラはデクこと主人公緑谷いずく。チームアップは飯田くんと信楽だよ。デクのキャラタイプはチームメンバーの防御力が上がるアサルトで、様々な特性のスキルが揃った万能キャラ。扱いやすいスキルが各種揃っているので距離を選ばない戦闘が可能で、他のキャラにも応用が効くため初心者にもおすすめのキャラだ。こんなもんかよ。ダウンをした相手にフィニッシュを決めるとシールドが全回復するので、余裕があれば積極的に狙っていきたい。まずは開幕スタート1が被ったチームに先制攻撃が成功。残り2人にもガンガン攻めていこう。さてこのゲームはアイテムによってレベルアップができるアルファ、ベータ、ガンマの3種類の個性技と、レベルアップに依存しない特殊アクションや通常攻撃で戦っていくゲーム。各キャラごとに主力となる個性技を見極めて優先的に強化していくのが重要だよ。他にもピンチになるほどゲージが溜まって満タンになると一時的にパワーアップできるプルスウルトラもある。よし飯田くんとの連携で相手の信楽をダウンだ。とどめは飯田くんに任せてシールドを回復してもらおう。そして3人目も味方が撃破。周囲のアイテムを集めて次の戦いに備えよう。このゲームにおいて重要な個性技のレベルアップには宝箱から出てくるカードが必要。そのカードというのはキャラの顔が描かれている色付きのアイテム。そして金色の箱やプレイヤーを倒すなどで入手できる虹色のレベルアップカード。虹色のカードは好きな個性技のレベルを上げることができるが、単色のカードはその色に対応したキャラの個性技しかレベルアップできない。と、このシステムが初心者の人にはややこしいのだが簡単に言うと、左下の顔アイコンがついている色のカードを集め、仲間のキャラの色のカードを拾ったら合間に味方に渡していくのが重要。今回の場合は自分のキャラに対応する黄色のカードを確保しつつ、赤と青のカードを拾ったら味方に渡すことを意識していきたい。デクのアルファ技の射撃は威力、射程、弾数などの性能のバランスが良く連続ヒットで大ダメージを狙える主力技。しゃがみながら撃つことで威力と射程を伸ばし相手を転倒させることもできるが、弾を全て消費してしまうので注意。ベータ技の飛び蹴りは正面方向に一気に移動しながら攻撃を行う突進技。近距離戦が苦手な相手には距離を詰める指導技として、近距離戦が得意な相手に対しては自衛や離脱の手段として様々な使い方ができる。ガンマ技の黒鞭は発動の仕方で3つの派生技が使用可能。地上で発動した際は正面の相手を捉えてこちらに引き寄せる捕獲技。空中で発動した際は障害物に引っ掛けると空中軌道が行える移動技。二度押しした場合は黒鞭を振り回して周囲を連続攻撃する技に派生する。そして特殊アクションではダウンした味方を担いで移動でき、攻撃を受けていない状態で下ろせば即時蘇生が可能。よし続いて遭遇したチームも2人目を撃破。ダウンした相手は直接攻撃を当てて体力を削り切ればそのまま KO することもできる。フィニッシュを決めるのと違ってシールドは回復しないが、どこから横槍を入れられるかわからない状況下などで素早く確実に仕留めたい時に有効。さて飯田くんにレベルアップカードを渡したかったがさっきのチームのつゆちゃんがまだうろついていたな。ここは一旦落ち着いてからにした方がいいか。よしここら辺はまだアイテムがちょいちょい残っているぞ。特に金のアイテムボックスは虹色のカードが確定で入っているのでぜひとも確保したい。レベルアップさせる個性技の優先順位はキャラやプレイヤーごとのスタイルが分かれるポイント。また個性技のレベルアップは一定の数値ごとに強化幅が大きい区切りがある。個性技にもよるが大体のものは4が最初の区切りで、次に6や7、最大の9でも大きく強化される。今回はまだ不慣れで半端なレベル配分になっているけど、理想としてはガンマを4にして使用回数を増やしたら主力のアルファ技を最大の9にするのが良かったな。別方向から逃げてきたお茶子をダウンさせたが別チームの信楽とオールマイトも来たようだ。相手はいずれも火力が高いキャラなので距離に注意して戦おう。よし味方がダウンを取ってくれたぜ。サクッと KO まで持っていって次に備えよう。デクは対応できる場面の多い万能キャラだが、逆を返すとそれぞれのキャラの得意分野の勝負になると勝つことはできない。今の場面で言うと攻撃が地上限定だが高火力の信楽や、射程が短いが高火力のオールマイトとの正面切っての打ち合いは不利。つゆちゃんや飯田くんのような高機動で攻撃判定の強い相手との接近戦もデクが不利。
なのでデクの戦闘はできることの多さを活かしていかに相手の得意分野に持ち込ませずに戦えるかが重要となる。さてそろそろ余計な消耗を避けて体力やアイテムの温存を優先していった方がいいな。ここからは孤立しないよう団体行動をより意識し、他のチームから不意打ちを受けないよう常に周りの動きに警戒しよう。さあここからは守り重視の立ち回りで行こう。遠くから飯田くんが接近してくるぞ。飯田くんは縦の機動力もあるので高低差の激しい地形はかえって接近されやすい。平地に誘い込んで迎撃していこう。よし味方の信楽も援護に来てくれた。そして前に持ち込まれる前にセントルイススマッシュで迎撃だ。さらに起き上がりにエアフォースと味方の追撃が刺さってダウン。相手の飯田くんは放置しておくと奇襲が厄介なのでここで仕留められたのは大きい。しかも倒してもチーム数が減らないところを見るにチームの一角を崩せたようだ。オープンベータテストからの仕様でこのゲーム、残り人数が一定以下になると左上の人数表示が消えてチーム数のみとなってしまう。なので後半戦はフルメンバーのチームがいくつなのかといった情報が把握できず最後の最後まで気が抜けない。今度来たのはデクか。さっきの飯田くんのチームメイトか。まずい相手のプルスウルトラだ。プルスウルトラを使うとシールドが全回復して個性技の性能が限界突破する。一気に制圧するか効果時間切れまでやり過ごすかといったところだが、あまり気を取られていると他のチームから狙われる危険もある。まずい味方の信楽がピンチだ。しっかりシールドを回復した上でカバーに入ろう。よしとりあえず追い払うことはできたな。狙われていない今のうちに全体回復アイテムを使ってさらに味方を回復だ。回復アイテムの使用には時間がかかるためダメージを受けた味方の復帰を助ける効果もあるほか、前線で注意を引きつけてくれている飯田くんの補助にもなる。おっと味方は狙わせないぞ。さらに飯田くんも援護に駆けつけてくれた。相手の信楽の攻撃はまともに食らうと体力が十分にあっても一気に持っていかれる脅威度がある。今はダメージを受けているので回復して立て直しされないよう一気に追撃して倒しきりたい。どこ行った？動画で見返してみると近くの建物上に行ったのがわかるんだけど、プレイ中は視野が狭くなる上にキャラの動きも速いので結構見落としがち。見っけ。よし今度は逃がさないぞ。今度は距離を取って視野を広くして見失わないようにしよう。相手のトガちゃんが邪魔をしてくるな。そっちは味方に任せてここはフィニッシュで回復するか。気にはさせない。残り人数が見えないので正確な人数がわからないがそう多くはないようだ。今度はトガちゃんがプルスケイオスしてきたな。プルスウルトラもヴィランサイドが使うとケイオスになる。さっきどさくさで血を吸われて変身もされているが人数差は歴然、手早く制圧しよう。しかしまだどこかに1チームが残っているので最後まで気を抜いてはいけない。さあどこから来る？すぐ近くの地形の起伏に隠れていた。最後の相手はデクだな。味方の掴み攻撃中にエアフォースで追撃してシールドを引っぺがす。残り何人だろうとこのデクを一気に制圧すればこちらの勝利は目前だ。よし味方がダウンさせつつエリア外に吹っ飛ばしたようだな。そしてあのデクが最後の一人だったようでそのままゲームセット。誰一人ダウンすることなく決めることができた完全勝利だ。正真正銘お前らが一番だ。頑張れって感じのデクだ。というわけでデクこと緑谷出久でした。各種スキルを兼ね備えた優等生万能キャラ。初心者は扱いやすさで、それ以上のプレイヤーは万能ぶりで幅広い活躍ができるよ。それではご視聴ありがとうございました。